あ、どうもこんにちは。イケゲンチャンネルです。今回は富士 Wi-Fi 雑談です。まあ雑談っていうか報告ですね。一応前にお伝えしましたけど、3月16日の深夜0時からまた100ギガバイトプランの申し込み受付が始まりますね。今夜の9時56分だから、あと2時間ぐらいなんだね。12時までなんで、これ撮って、まあ、10分ぐらい話してアップロードに、まあ10分か15分かかけて、まあ10時20分ぐらいにはこの動画、出せると思います。その時に12時まであと1時間半ぐらい、だと思うんで、前何です、9日の9日の申し込み受付の時は正午ね、お昼の受付だったので、まあお昼休みといえばお昼休みなんだけど、ね、正午ぴったりってことは12時まで仕事してたら申し込めませんよね。っていうか、まあでも26分ぐらいは申し込み受付してたらしいんで、30分ぐらいで、まあとりあえず申し込み受付が、まあ、終了したんですけど、その時ね、事前に富士 Wi-Fi さんは数量少ないっていうふうに言ってたんだけど、今回はねその数量のことに関しては何も言ってないんで、もしかして数あるのかなとか思ったりしました。前も雑談で話してたと思うんだけど、まあ無制限プランではソフトバンクさんが、こう、首を縦に振らないのが、制限プランっていうか、まあ、100GB プラン、月間 100GB だったら、いいよって言って、ルーターを結構大量に貸し出ししてくれたのかなとか、なんかちょっと思っちゃったりしました。はい。ということで、まあ、今その報告なんで、そこ報告動画っていうか、あと2時間、1時間半ぐらい、この動画がアップした1時間半後ぐらいに始まりますよっていうことと、3月15日、もう何です？申し込み受付のもうほんのちょっと前なんだけど、今日の何時に出されたかわかんないんだけど、一応今回もニュースで、この受付時の注意事項っていうのと、あと深夜0時からのお申し込み受付につきましてっていうのがありますんで、これ今ちょっと開くと、はい。あ、ちょっとすいません。3月16日木曜日深夜0時からのお申し込み受付につきましてと。まあ、3月16日木曜日深夜0時より月間 100GB プランのお申し込み受付を開始いたします。月間 100GB プランとは、1月最大 100GB まで快適にご利用いただけます。 100GB を超えた場合、月末まで送受信 128kbps で低速化されますと。で、キャンペーン価格といたしまして、基本料金より毎月596円のお値引き価格にて、ご提供いたしますと。で、安心サポート無料付帯。あ、またすいません。ルーターの機器は 304ZT501HW をランダムにてお届けいたします。こちらはお選びいただきませんのでご注意くださいませと。で、お申し込みにつきまして、既存ユーザー様、法人様、個人事業主様、会員様は、マイページより追加のお申し込みが可能です。
現在ご利用いただいているルーターと並行してのお申し込みが可能です。16日正午12時までに当月よりご利用開始にてお申し込みのお客様には翌日17日に発送のお手配をいたしますと。で、法人様で請求書払いを、お選びのお客様はその限りではございません。はい。で、なお翌月よりご利用開始のお客様には4月1日にお届けいたしますなんだね。ね、4月1日から使うんだけどね、4月1日にお届けなんだね。うん。はい。在庫の上限に達し次第、受付終了となりますので12時までお申し込み可能であることを保証するものではございませんと。で、どうぞよろしくお願い申し上げますと、ということなんですね。はい。まあ今ちょっとただ読み上げただけなんですけど、うん、ですね、やっぱりね、こう一つ思った、まあ、前回の9日もそうだったんだけど、ルーターの機種は 304ZT と 501HW をランダムにてお届けいたしますってことを書いてありますよね。多分前回もそうだったのかなと思うんだけど、例えば富士 Wi-Fi さんの無制限プラン、あと iVideo さんのも、まあ、無制限プランみたいなもんですよね、の機種が、まあ、304ZT だったんだけど、っていうかですよね。なんだけど、で、あとここに法人様、個人事業主様、会員様って書いてあるんだけど、で、前って法人様で無制限プランだけの時って、304ZT が、法人様用のやつで無制限プランで、303ZT と 501HW だっけが、なんか、個人っていうの？会員様で、で、それが微妙に、規制があるようなないようなという情報がツイッターに流れたようなっていう、前そういう時ありましたよね。で、今って 304ZT と 501HW ランダムで来るんだけど 100GB までってことなんで、やっぱりもう無制限プランが富士 Wi-Fi さんから出ないんですかね、ということですかね。ですよねっていうか、まあ断定はできないんですけど、なんかそういうような気がしますね。他の方コメントで、まあ出ないっていう方とか、もしかして出るけど4500円ぐらいで出るんじゃないっていう方と、まあなんか二分っていうか、コメント分かれてましたけど、まあ多分ね、出ないような気がしますね。このその富士 Wi-Fi さんが、まあソフトバンクとどういう契約形態になってるか分かんないけど、304ZT のルーターを、ソフトバンクから貸し出し、ね、機種もらってるのに 100GB プランでしか出せないってことなんだなと思って、うん、ふーんって感じですということで、まあ、今日のこの雑談っていうのは、今日の夜な、ね、深夜0時に頼む人は 100GB プラン、今もう春だから、まあ新しい生活の始まりっていうことで、まあ4月1日から、新しいルーター欲しい方もいらっしゃるだろうし、まあ申し込みする方も、結構少なからずっていうか多々いらっしゃると思うので、まあ改めて、100GB までは富士 Wi-Fi さんで、無制限、まあ、100GB 超える可能性あるなと思うのであれば、富士 Wi-Fi さんじゃなくて iVideo さんがおすすめですよっていうの、まあ前も言いましたけど、今回も改めてお伝えしときます。うん。ということですね。うん。なんか富士 Wi-Fi さんね、既存の
プラン使っとられる人は当たり前のように使ってますけど、やっぱり 100GB ってで3500円いかないぐらいって、よく考えたらそれだけでも格安なんで、でしかもね、安心サポート無料付帯なんで、ここはいいかなと思うんで、一応ね、一月 100GB まで快適にご利用いただけますって書いてあるからね。快適じゃないことはないと思うんで、それを信じたいと思います。はい。そんなとこかな。あんまり話すことはないんですよね。というか僕は、100GB プラン。前回の申し込みからも、100GB プラン申し込みの機種、ルーターがもう届いて使ってらっしゃる方、たくさんいらっしゃると思うので、そういう方の情報が上がってきたら嬉しいなっていうふうに思います。月の途中からなので、100GB に行くことはないと思うんだけど、僕が気になるのは、100GB プランの 100GB を超えた場合に、本当にこの送受信、月末まで送受信 128kbps に低速化されるのかなーって、このぴったし 100GB なのかなとか、無制限プランと違って、要は、25日から、7日間か8日間、7日間か8日間がこう遡って、機種の変更できるっていうのが、あれ無制限プランだけで 100GB プランないので、それが。なので結局本当に 100GB 超えた場合は、この低速化されたルーターを我慢して持つしかないじゃないですかね、次の日の1日まで。実際それにチャレンジされる方いないかなとか、チャレンジってわざと使うのじゃなくて、本当に普通に使ってて、あ、やっぱりそうだったなっていう、できればそういう情報をちょろっとでも欲しいなと思いました。今月の末か来月の末には多分そういう情報がちらほら出てくると思うので、そういう情報も もしありましたら、コメントでお待ちしておりますんで、ということですね。以上です。お仲間に、なられる方、お仲間になりましょう。で、元気なおじいさんみたいにアイビデオへ行かれる方もまたよし。その他のプランもね、本当はね、この無制限プラン、無制限プランっていう言い方はどうかわかんないけど、なんか他にも魅力的なプランの話がね、実はあるんですよね。無制限プランではないんだけどね、そういうお話もした方がいいのかな。そういうのはちょっとまた別の動画で、お話ししたいと思います。はい、じゃあ今回は以上です。また富士 Wi-Fi の動画は、需要があれば、出したいと思います。もうそろそろなんか富士 Wi-Fi 関連の動画ばかり出してるので、ちょっとたまには僕違う動画も出したくなってきてるんで、ちょっと富士 Wi-Fi の動画も、交えつつ他の動画も出したいと思います。あと、もしかしたら来月に入ったらまた、ちょっと違う、展開の、こういうルーター関連の情報も出せるかどうかちょっと分かんないんだけど、いろいろ考察していきたいと思います。はい。ではまた次の動画で。